より第54回竹の会場花火大会を開会をしたいと思います。よろしくお願いします。ここに宣言します。ありがとうございます。飾ったのはようこそ竹野へウェルカムトゥ竹野でした。豊岡市竹野区長協議会の提供でお送りいたしました。さあ、オープニング竹野の海を表現した花火をご覧いただきました。皆さん、青いお魚が空を泳いでいたのを見つけられましたか？黄色の花火も印象的でした。続いてはプログラム2に参りましょう。
今度は新世界のダイヤモンド白に散るきらめきというタイトルがついています。ゆっくりとした打ち上げで新作の雪だるまや銀世界が広がります。もう毎日暑すぎるのでね、ちょっと冬の冷たさを表現していました。ダイヤモンドダストのように四方八方へと広がる八方先、これにも注目をしていただきましょう。冬きらめく輪立ちと雪景色は株式会社米田電気協会の提供でお送りいたします。真夏の夜空に舞う新世界、皆さん雪だるま知ってることができましたか？左手の方にさあ、プログラムに新世界のダイヤモンド白に散るきらめきら株式会社米田電気協会の提供でお送りいたしました。さあ、54回を迎えた竹の会場花火大会、ここからは
皆様方にも参加していただく花火大会です。メッセージ花火をお送りしたいと思います。それぞれの皆様の思いのこもったメッセージ花火に会場の皆さんどうぞ大きな応援をよろしくお願いしますね。ジャズの生演奏に乗せてお届けをしてまいりましょう。それではメッセージ花火スタート。純、ゆうき、静香、さやかさんからのメッセージ。おじいさん、いつも見守ってくれてありがとう。今日は乾杯しよう。おじさん思いの気持ちが届きましたでしょうか。私の集まりみたいに出てきた。まで上がったわ。竹彦さん、あなたからのメッセージをお届けしますよ。シーサイドホテルから見てるおかんへ、長生きしていっぱい楽しんでな。今からだけど照れくさいけどだけどありがとう。今日も明日もあなたらしくこの笑顔で優しい高彦さん、メッセージありがとうございました。落ちちゃった。ボーダー哲司さんからのメッセージお届けします。リサチン、この花火大会で伝えたかった。この花火で伝える愛してるよー。いつまでもそばにいないようがある限り。ラブラブなお二人、どうぞ。ハブトントンファミリーさんからのメッセージです。春日、空とミヤ、夏を楽しもう。8歳、5歳、2歳、6歳。春日が空とかミヤさん、みんなで元気に仲良く楽しむ夏の日。まで落ちてきそうでした。どうぞ幸せな時の日をお過ごしください。
子さんからのレオへ。過ごした時間は家族の宝物。感謝の気持ち、レオまで届け。大好き。絶対書いて。この音とともにレオさんに届いていると思います。ありがとうございました。落書き会さんからの良い年齢になりました。ぼちぼちやりましょう。どうぞお聞きください。岡本幸喜、マナ、拓也さんからのおメッセージ。おじいちゃん、思い出いっぱいありがとう。楽しかったよ。忘れないよ。おじいちゃんの思い出に最後のメッセージご紹介します。森川大樹さんからのメッセージ。皆さんの応援もお願いしますよ。未来、遅くなったけどずっと隣でやってくれる。愛してるよ。結婚しよう。勝つ勝つ。こういったとこから結婚おめでとう。たくさんのメッセージ花火ありがとうございました。メッセージ花火を託してくださった皆様にどうぞ大きな拍手をありがとうございました。さあ、それでは次のプログラムは真夏のクリスマス、ルビーの花、エメラルドの息吹です。スマイルやハートなどいろんな形の花火やクリスマスカラーで構成された花火です。1年に一度では物足りない真夏にクリスマスパーティーをどうぞお楽しみください。冬に来ないと。
昔のクリスマスにルビーの花、エメラルドの息、株式会社奥住崎ビッチーソーダホテルの提供でお送りしました。綺麗でしたね。クリスマスカラーの花火がいっぱい上がりました。中にハートの花火がいくつも上がってたの皆さん気がつきましたか？とっても綺麗な花火でした。さあ、それではここで子ども夢花火をご覧いただきましょう。この子ども夢花火は子どもたちにこんな夢があるんだよっていうのを作文に書いていただいて、それを花火さんが花火にするというそんな素敵な催しです。では3人の花火を順にご紹介していきます。豊岡市立竹野学園3年生福井桃李さんの夢は農業です。僕の夢はおじいちゃんおばあちゃんが続けてきた農業をすることです。季節ごとに変わる山や畑の景色、小さい頃から身近にあった梨やぶどうが実る喜びを近くで見てきました。大変なこともあるけど、おじいちゃんおばあちゃんの姿はとてもかっこよく、僕も同じように誰かの笑顔につながる仕事をしたいと思いました。おいしい果物を作れるように頑張ります。桃李さん、笑顔の素敵な綺麗な花火が上がるみたいですよ。あなたのこの願いを目の前の誰かを幸せ笑顔にいっぱいの花火が上がりました。福井さん、農業をしっかりできるように頑張ってくださいね。豊岡市立竹野学園5年生大森渚さん、あなたの花火です。僕の将来の夢は動画配信者です。理由は有名な配信者になって竹野のことを動画にしたくさんの人に竹野の良さを知ってもらいたいからです。そして竹野を移住者や観光客であふれる活気のいい街にしたいです。そのために今は地域の人との交流を大切にして竹野の良さを発信したり、動画編集の勉強を頑張ったりしたいと思います。YouTuber でこの動画だったらバズるんじゃないっていう花火師さん、そんな花火を考えました。なゆたさんの花火が上がります。YouTuber になってぜひこの花火大会も取材してくださいね。豊岡市立竹野学園6年生増田海里さんの花火です。僕の夢は自分だけの温泉を作ることです。理由は前に高知や岐阜でスーパー銭湯という温泉に行った時、電気風呂、炭酸風呂、流水風呂などの楽しくてすごいお風呂がたくさんありました。自分にもあったらいつでも入れるし、自分のオリジナル風呂、オリジナル設備がある温泉を作ることができたらいいな。あったら自分に幸福しかないから、自分だけの温泉を作ってみたいです。友達
や家族、知り合いには入ってもらいたいです。温泉風の花火が上がるようです。では、ゆいかいりさんの花火上がります。ゆだな、ゆだな、ここは竹の花、かいりさんの温泉の泡、表現されてましたね。ありがとうございました。以上、子ども夢花火をご紹介しました。ありがとうございました。3人の皆さん、たくさんの、花火ご覧いただきありがとうございました。次のプログラムは愛流成分竹のシンフォニーです。尺玉の新作愛流成分が流れ星のように降り注ぎます。石田さんとジャズ演奏を交え、会場の皆さんも一緒に歌って作るシンフォニー花火です。世界の終わりのスターライトパレード、皆さんご存知ですか？出る人は一緒に歌いながら花火を楽しみましょう。ではよろしくお願いします。
会の終わりのスターライトパレードに乗せて素敵な花火をご覧いただきました。アイビュー星群竹のシンフォニーは株式会社中川工務店の提供でお送りいたしました。さあ、皆さんと楽しんでまいりました第54回竹の海上花火大会、いよいよ最後のプログラムになります。プログラム5、グランドフィナーレ竹の宝石箱は株式会社オプティクスホールディングスの提供でお送りいたします。花火のフィナーレ、海面まで垂れるしだれ桜からしだれ花火からスタートします。宝石箱をモチーフにした花火演出の後は夜空を埋め尽くす金色の光が竹野の空と海を鮮やかに染めていきます。一生の思い出になるような竹のオリジナルフィナーレをお楽しみください。
会社オフテキスホールディングスの提供でお送りいたしました。いかがでしたか皆さん。素敵でしたね。